はい、どうも、銀杏と申します。探偵神宮寺三郎連鎖する呪い、今回で4回目です。2章の始めからです。飛び込みで入ってきた依頼人、西田由美子。由美子は恋人の浅田健太郎を2週間前に亡くしていた。健太郎は東京湾に飛び込んで自殺したという。依頼の内容は健太郎が自殺に至る真相を調査してほしいというものだった。健太郎の職場、自宅、実家を訪ね、三倉村の呪いの黒い絵馬や占い師三倉という手がかりとともに、健太郎自身が病により余命3ヶ月だったという事実を知る。そんな中、俺は健太郎の父親構造に頼まれて、健太郎の兄である浅田大輔のアパートを訪ねた。大輔は留守だったが、俺は部屋に上がり込んで調査を始めた。その時、俺の背後でドアが開く音がした。誰だ？何をしている？俺はゆっくりと玄関に目をやった。そこに立っていたのは見知らぬ男だった。誰なんだあんた？男は戸惑う表情を浮かべて俺を見ていた。さて、どうやって切り抜けようか。どうする？話す。誰と話す？男。何を話す？携帯電話。俺はさっきまで鳴っていた携帯を男に見せていった。これはあなたのですか？そうだ。返せ。俺は男に携帯電話を渡した。男は携帯電話を一瞬見てから電源を切り、再び俺を見つめた。質問に答えろ。ここで何をしている？俺は。あんた、もしかして借金取りか？金なら今はない。でも近いうちに必ず払うから。そうか。この男、順当に考えれば。この男は誰？浅田大輔。そうだな、この部屋の住人、つまり浅田大輔。部屋に他人がいて、その相手を借金取りだと思うような生活。構造に聞いた通りの生活だとすると辻褄が合うな。どうする？話す。誰と話す？男。何を話す？借金取り。借金取りではありません。じゃあなんだよ。要件があることを説明するためにも、構造に頼まれていたものを渡そう。どうする？ Y ボタンで持ち物を使います。封筒使う。俺は構造から預かった封筒を取り出した。封筒の向きが気になる。こういう向きで渡すもの？浅田構造さんからこれを浅田大輔さんに渡すように頼まれました。あなたが浅田大輔さん？ああ。構造さん、お父さんはあなたのことを心配しています。これを借金返済の足しにしてくれと。それよりまず教えてくれ。あんたは誰だ？神宮寺三郎、お父さんの知り合いです。ずいぶん借金があるようですね。あなたの友人がお父さんを訪ねて金を貸していると言ったそうです。返済してほしいから居場所を教えてくれと。結局お父さんはここの住所を教えてしまったのですが、それを後悔し
あなたを心配しています。それで私をここへ起こしたというわけです。ノックしても誰も答えず、携帯電話の着信音が聞こえるのに出る気配もありません。とても嫌な予感がしました。もしや何か起こっているのでではと思ってドアを開けたら、鍵はかかっていませんでした。事実と嘘の割合が絶妙だと我ながら思う探偵として過ごした日々の賜物だな。いいよ、わかった。それではこれを。お父さんからです。俺は大輔に封筒を差し出した。いや、それは受け取れない。悪いけど持って帰ってほしい。どうする？話す。誰と話す？大輔。何を話す？借金のこと。返済の見込みは立っているんですか？まだだ。これから考える。でも自分で返すよ。俺は決心したんだ。人生をやり直すってね。健太郎のことは知ってるか？はい。弟のおかげで俺は自分を見つめることができた。弟の死のおかげで。何を話す？健太郎のこと。俺こんな生活だからずっとあいつに会っていなくてさ、久しぶりに会ったと思ったらこれから自殺するとか言って。俺は本気にしなかったし止めもしなかった。だってあいつ呪われてるとか言うからな。そんな話誰が信じるかって。でもあいつは本当に、健太郎はが自分は呪われていると思い込んでいたことを大輔は知っている。これはどういうことだ？健太郎くんとはいつ会いましたか？いつって、そうだ、あれは自殺した夜だ。俺と別れてから自殺したんだと思う。俺が止めていれば。何を話す？呪いのこと。呪いとは？健太郎くんは何か言っていましたか？火事の話をしていた。火事ですか？構造が言っていた火事だろうか。20年前、三倉村。次第に真相に迫りつつある。俺は確実な手応えを感じていた。その火事は20年前の三倉村のことですね。ああ。何を話す？三倉村の火事。20年前、俺たち兄弟は三倉村へ行った。そこで火事を見たんだ。家には母親と子供がいたらしい。母親は助かったが子供は逃げ遅れて死んだ。でもどうしてそれで俺たちが呪われるんだ？20年前の三倉村での火事には被害者がいた。これは初耳だ。つまり呪いは火事で死んだ子供の呪いだということか。大輔は身に覚えがないというが、健太郎には何か自覚があったのだろうか。それにしても火事の被害者のことをいつ知ったのだろうか。構造は火事の途中で村を離れたと言っていたが。何を話す？火事の被害者。火事の被害者のことはいつ知ったのですか？お父さんはまだ火が消えないうちに村を出たと言っていましたが。それは健太郎が知っていた。
大学生の時に調べたらしい。よほど気になっていたんだろうな。なあ、神宮寺さん、親父の知り合いって言ってたけど、あんた、警察か何かか？どうしてそんなことを聞くんだ？そろそろ引き上げた方が良さそうだ。火事のことは明日調べてみよう。でも、最後に一つだけ。この部屋で見つけたもので気になるものがあった。それだけ確認しておこう。警察ではありません。火事のことは構造さんも気にしていたようなので、ちょっと伺っただけです。どうする ?Y ボタンで持ち物を使います。紙切れ。使う。俺は編集部で見つけた切れ端と、この部屋で見つけたノートを大輔に見せた。これは、何ですか？いや、知らない。この部屋にあったのか？あなたの字ではありませんか？違う。疑うなら書いてやろうか？そこまで言うなら違うのでしょう。でも、これは何でしょうね。神宮寺さん。あんた、俺を何かの罠にかけようとしているのか？これから人生をやり直そうとしているのに、変な疑いまでかけられて、俺は本当に、もうどうしたらいいんだよ。ああ、そうか。これが呪いなのか。これはまずい展開だ。ちょっと追い込みすぎたか？俺の人生がうまくいかないのは、ケンタロウが言っていた通り、火事で死んだ子の呪いだったのか。違います。呪いなんてものはありません。そんなもの気にしてはいけない。そうだといいけど。何か心配になってきたな。大輔がこうなってしまったのは、俺が下手に追い詰めたせいもある。大丈夫だと思うが、念のために連絡先を聞いておくか。どうする？話す。誰と話す？大輔。もしよろしければ、携帯電話の番号を教えていただけますか？何かのお役に立てるかもしれませんので。連絡先？ああ、いいよ。俺は大輔と携帯電話の番号を交換した。では、夜分にお邪魔しました。お父さんから預かってきたお金は、私の方から事情を話してお返ししておきます。うん、頼む。あと、問題なければ、こちらを貸していただきたいのですが。ああ、身に覚えのないものだ。勝手に持って行ってくれ。俺はノートを手に取ると玄関へと向かった。物思いに沈んだ様子の大輔を残して、俺は部屋を出た。俺は静まり返った暗闇の中、アパートの前まで戻ってきた。自分も呪われているかもしれないと言い出した大輔のことが少々気にはなったが、ずっと見張っているわけにもいかない。俺はわだかまりを捨て自分を納得させると別のことを考えるよう努めた。長い一日だった。改めて今日一日の出来事を思い返すと、順調と考えていいだろう。調査は随分進んだようだ。今日はもう何も考えず、事務所で、そう、カミュでも再びすすりながら、ぼんやりと過ごすことにするか。こんな場所にいると、歌舞伎町のネオンが妙に恋しくなってくる。
事務所に戻るついでにちょっと寄っていこう。俺は漆黒に包まれた新宿の外れから光を求めて繁華街へと足を進めた。歌舞伎町、我がホームグラウンド。俺はこの眠らない街が好きだ。夜でも光と希望が絶えることなくささやき合い、昼間でも闇と罪がひっそりと息づく。行き交う人々は楽しげだが、悲しみを引きずっているようにも見える。孤独な者たちが傷を舐め合う街と歌舞伎町を表した者がいる。今日は何人かの孤独な人間と会ったせいだろうか。俺も感傷的な気分になってしまったようだ。よう、声をかけられて振り向くと、そこには村瀬がいた。オカルトゾーン編集長、依頼人の西田由美子の上司だ。あんたのところへ行こうと思ってたんだが、こんなところで会うなんてな。何の用だ上からいやー、ちょっといろいろ聞きたくてな。これでも心配してるんだぜ。なあ、せっかくだから軽く飲んでいかないか。村瀬と酒を飲む、仕事の延長みたいなものか。しかし俺は思い出した。村瀬は由美子に対してストーカーまがいのことさえしていたらしい。この中途半端な容疑者をリストから消す必要がある。あっちにいいバーができたんだ。おごるからちょっと一杯な。あ、いいだろう。一杯だけだ。俺は村瀬の後について雑居ビルの中にあるバーに入った。なるほど、まだ新しいバーだった。いや、新しいにも程がある。内装工事のものだろうか。接着剤の匂いが抜けていない。俺にはスコッチをくれ。水割りで頼む。神宮寺さん、あんたは何を飲む？神尾。お、探偵なのにバーボンじゃないのか。村瀬の言葉を無視して俺は黙ってバーテンの動きを見守っていた。残念ながらあまりいいバーではなさそうだ。どうする？話す。誰と話す？村瀬。何を話す？村瀬のこと。最初に断っておくが、村瀬さん、俺はあんたを少々疑っている。おっと、まあ身に覚えがあるけどな。由美子ちゃんとのことだろう。そうだ、健太郎がいなければ由美子と付き合えると思ったことはないか。あるよそりゃ。でも本気でそう考えたとしたら、俺はこんな面倒なことはしない。健太郎を自殺に追い込むなんて、想像しただけで骨が折れる。俺は忍耐強くないんだ。それにな、年末には結婚しようと思っている。相手は20歳も年下だ。羨ましいだろう。もうリスクは取りたくない。それより調査のことを少し話してくれないか。俺の依頼人は西田由美子だ。すべて彼女に報告する。聞きたければ彼女から聞け。あはは、やるね。うん、さすが探偵。ところでその由美子から聞いたんだけど、健太郎の自殺には占い師が関係してるんだって。由美子は元ストーカーにも報告しているのか。
かし、これは村瀬が今由美子にとって脅威ではないことの証拠かもしれないな。何を話す？ミクラのこと。ミクラという占い師のことを聞いたことはないか？ミクラ。ミクラ。ああ。テレビで騒ぎを起こした占い師か？そいつがケンタロウに呪いの話をしたのか？その可能性が高い。呪いね。何を話す？呪いのこと。呪いに心当たりがあるのか？いや、ない。でもなあ、人が自分は呪われているなんて思うのは何をしてもうまくいかない時や。なぜ？と言いたくなるくらい悪いことが続けて起こる。そんな時だろう。つまり自分の意思ではどうしようもないことに囲まれている時だ。呪われていると思うことで現状を何とか受け入れようとする極めて人間的な精神行動とも言えるな。言ってみれば俺だって呪われている。何を話す？村瀬のこと。村瀬さん、あんたはどんな呪いにかかっているんだ？これは雑誌を作らずにはいられない呪いだ。オカルトになんか興味はないが、オカルトゾーンなんて雑誌を作ることをやめられない。これは呪いだろう。あんただってそうだ。探偵をせずにはいられない。仕事だからだけじゃない、何かがあると思う。呪いだから仕方がないと考えれば、変に悩まず前に進むことができる。こうして考えると呪いってのは別に悪いことじゃない。なのに健太郎は死んだ。何を話す？健太郎のこと。健太郎の死について意見があるのか？呪われていると聞いて自ら命を絶つ。これは俺が言ったような一般的な呪いの解釈では説明できない。もっと具体的で直接的な説明が必要だ。何を話す？健太郎のこと。具体的に説明できるなら聞かせてくれないか？三倉村、占い師の三倉、この辺りが関係しているんだよな。しかも健太郎のお守りの収集癖は学生時代からだと聞いている。つまり学生時代かそれ以前にの過去に何かあった。やっぱり三倉村が関係しているんだと思う。三倉村で何かあって健太郎はそのことをずっと気にしていた。罰が当たるんじゃないか。とんでもない災いが降りかかるんじゃないか。魔除けの類にすがるしかないくらい気にしていた。俺は三倉村の火事について考えた。しかし子供の頃に火事を見たからといってそれに責任や負い目を感じるのはやはり極端だ。とするとその火事にもっと深く関与していた。例えば放火。ふと顔を上げると村瀬が探るように俺を見ていた。そうか、村瀬は俺から情報を引き出そうとしているだけだ。もうこの話は終わりだ。チェー。でもそう来るってことは俺もいい線行ってたってことだな。村瀬はそれから黙り込んで酒を飲み続けた。俺も村瀬のことを気にせずただ酒を流し込んだ。
燃える家を呆然として見つめる大輔と健太郎の姿を思い浮かべながら、一日の終わりに思い浮かべる風景としてはあまりいいものではなかった。俺が目覚めたのはすでに陽子くんが出勤した後だった。おはようございます先生、コーヒーが入ってますよ。ありがとう。昨日はバーから戻ってすぐこのソファーで眠ってしまったようだ。西田由美子の依頼を受けて2日目、俺は目覚めきっていない頭を叩き起こすために陽子くんが入れてくれたコーヒーを流し込むと、今日の調査について考えを巡らせた。先生、これは何ですか？陽子くんが指してきたのは浅田幸三から預かっている金が入った封筒だ。ああ、これは浅田幸三、健太郎の父親から預かった金だ。健太郎の兄の大輔に渡すように頼まれたが、大輔が断ったんだ。今日のうちに返しておかないとな。他人の金を預かるのはどうも居心地が悪い。そうですね。でもお金を返すだけなら私が行きましょうか。いや、俺が行くよ。事情を説明しなくてはならない。そうですか、わかりました。では先生、これは？陽子くんが次に指してきたのは大輔のアパートから借りてきたノートだった。ああ、健太郎の職場の机から見つけた紙切れはこのノートの一部であることが分かった。ノートは大輔の部屋にあったが本人は知らないと語った。何かわかるかもしれないから念のため借りてきたが、手がかりになることは特に書いてなさそうだ。そうですか、念のため保管しておいてくれないか。ええ、わかりました。私も目を通しておきます。ああ、頼む。先生、それから昨日の話なんですけど。どうする？話す。誰と話す？陽子。何を話す？昨日のこと。昨日の夜、占い好きの友人に会って三倉という占い師のことを聞いてみたんです。何を話す？三倉のこと。何か聞けたか？いえ、それが本当の占い好きはテレビに出るような占い師は信用しないって言われてしまいました。うむ、その気持ちはわからなくもない。でも三倉がテレビに出た時の話はその筋で有名らしくて、ビデオが手に入るかもしれないと言っていました。少し時間をくださいとのことです。わかった、ありがとう。もう何年も前の映像ですから今回の件には関係ないと思うんですけど、それよりも三倉本人にはまだ会えていないんですよね。ああ、そうだ、占い師三倉、健太郎にお前は呪われていると告げた張本人と思われる男、三倉村出身。もしかしたら20年前の火事のことも知っているかもしれない男。つまり過去と現在をつなぐ男、三倉。三倉と会うことが今日の最も重要な仕事になりそうだ。俺はソファーから立ち上がり調査へ出る準備を始めた。どうする？移動します。どこに行く？外に出ます。陽子くん、行ってくる。事務所のことは頼んだ。はい、お気をつけて。俺は自分を奮い立たせるように威勢よく事務所を出た。俺は事務所の前に出てきた。さて、どこから始めようか。
どうする？移動します。どこに行く？他の場所へ。浅田アンティーク。俺はケンタロウの実家である浅田アンティークを目指し恵比寿へと向かった。俺は浅田アンティークの前へやってきた。昨晩から気になっている要件を済ませよう。どうする？移動。どこに行く？中に入ります。俺はシャッターをくぐると浅田アンティークへ入っていった。俺が店内に入ると構造がほっとした様子で俺に歩み寄った。ああ、神宮寺さん、無事だったか。無事だったか？構造は俺の顔を見るなりおかしなことを言い出した。どういう意味ですか？朝早くに山瀬さんが来た。あんたが昨夜の夜から戻らないので足取りを追っているって。どうする？話す。誰と話す？構造。何を話す？山瀬のこと。山瀬さんとは？山瀬さん、神宮寺さんのパートナーだろ？パートナー？俺にパートナーだといない。助手の陽子くんがいるだけだ。山瀬。誰だ？俺のパートナーを語るとは。変なことを聞くね。もしかして山瀬なんてパートナーはいないのかい？構造に何と答える？知っている。そうだな。構造が山瀬を名乗る男と何を話したかはわからないが、構造の不安を煽るようなことはしたくない。いえ、もちろん山瀬は知っています。ちょっとした連絡の行き違いがありまして、ご心配おかけしました。そうかい。それより大輔とは会えたのか？とりあえず預かっているものを返して事情を説明しようか。どうする？ Y ボタンで持ち物を使います。構造から預かった封筒使う。俺は構造に昨夜預かった金を返しながら言った。これはお返しします。借金は自分で何とかすると大輔くんは言っていました。気持ちだけ受け取っておくと。そうか。健太郎くんの死を通じて自分を見つめ直したようです。大輔のやつ。実は健太郎が死んだ日、大輔にも電話したんだ。そしたらあいつ、俺には関係ないって。そんなことで電話してくるなとまで言ったんだ。俺にも息子たちを放っておいた負い目があるから黙っていたが、しかし、そうか、大輔。ああ、大輔は立ち直ろうとしているんだな。よかった、本当によかった。神宮寺さん、ありがとう。俺は何もしていませんよ。どうする？じゃあ移動します。どこに行く？外に出ます。それにしても気になるのは山瀬という男のことだ。最後にもう一度だけ聞いておくか。あくまでも山瀬を知っているふりを装って。ところで山瀬とは何を話しましたか？何をって。神宮寺さんの行方を探しているって言ったから、俺が知っていることを話しただけだ。神宮寺さんは息子の大輔のアパートへ行った。
その後のことは知らないってな。だから大輔のアパートを教えてやったよ。あんたのパートナーなら教えても大丈夫だと思ったんだ。そうですか。ありがとうございます。俺は一礼すると浅田アンティークを出た。俺は浅田アンティークの前を歩きながら構造から聞いた山瀬について考えていた。山瀬とは一体誰だ？構造の話からして大輔のアパートへ向かったようだが、どうする？移動します。どこに行く？他の場所へ。大輔のアパート。俺は山瀬という人物が行ったであろう大輔のアパートへ向かった。俺は大輔のアパート前へやってきた。大輔はいるだろうか。いや、それよりもまずは山瀬だな。どうする？見る。何を見る？周囲。俺は周囲を見回してみた。この辺りは再開発予定地らしく空き地が目立つ。見晴らしはいい方だが、特に人の姿は見られない。もしかしたら山瀬という人物は大輔の部屋に行ったのかもしれない。どうする？移動します。どこに行く？中に入ります。俺は大輔の部屋の前に立ち、ドアをノックした。返事はなかった。昨夜と同じようにドアはやはり鍵がかかっていなかった。大輔は留守のようだ。他に人の気配もなさそうだ。部屋を出ようとした瞬間、俺は部屋の様子が昨夜と違っていることに気づいた。昨日はなかったものが俺の視界に一瞬入った。あれは一体。どうする？見る。何を見る？こたつ。俺の視線はこたつの上に釘付けになった。こたつの上にあったのは、今のムービーいるかな？黒い絵馬。焦げたような、溶けたような野球のボール。どうする？見る。何を見る？黒い絵馬。絵馬はそれほど古いものではなさそうだ。なんか曲がちょっとかっこいいぞ。新品と言ってもいいかもしれない。粗雑な作りのものだ。これは誰かが普通の絵馬を黒く塗っただけのようだ。その証拠に描かれた馬の輪郭が黒い塗料でところどころ潰されている。そして絵馬には白いマジックで描いたと思われる願い事が。俺はその内容に言葉を失った。大輔が死にますように。もちろんこれを書いた者の名前はない。何を見る？焼け焦げたボール。俺はボールを調べた。野球のおそらく軟式のボール。表面は溶けている。まるで火事の現場から持ってきたような。とにかく今すぐ大輔に電話を入れて安否を確認しよう。胸騒ぎがする。どうする？ Y ボタンで持ち物使います。携帯電話使う。誰に電話する？大輔。大輔の安否を確認する必要がある。
俺は大輔に電話をかけた。さあ大輔、早く電話に出てくれ。それにしてもエマとボールはいつからこの部屋にあったのだろうか。昨夜の大輔の様子からはこんなものがあることは感じられなかった。とすれば俺と別れてから。大輔どうした、早く電話に出ろ。俺は携帯電話を耳に当てたまま黒いエマとボールを見つめた。これは呪いなどというものではない、脅迫だ。誰かが大輔を脅迫している。大輔は全然電話に出る気配がない。俺は携帯電話を切ると一つの結論を出した。もうこれは事件と言ってもいい、警察に知らせた方がいいだろう。事件と言ってもいいのかなY ボタンで持ち物使います。携帯電話使う。誰に電話する？クマさん。俺はクマさんに電話をかけた。クマの三蔵、通称クマさん、新宿ヨドバシ署の警部だ。年は親子ほども離れているが、俺の数年来の友人だ。警察ならば携帯の位置から大輔の居場所を知ることができるはずだ。こういう時クマさんは頼りになる。おお、神宮寺くんか。どうした？クマさん、力を借りたい。うむ、なんだね。俺はクマさんに手短に事情を説明した。浅田大輔という男が脅迫されている可能性が高いこと、大輔の行方がわからないこと、大輔の住所、電話番号。わかった。他ならぬ神宮寺君の頼みだ。早速調べてみよう。しかし神宮寺君、いかに警察といえどもこれには面倒な手続きが必要なんだ。わかっている。少し時間はかかると思うが必ず何とかするから待っていてくれ。ああ、クマさん、この礼は必ず。俺の言葉が終わらないうちにクマさんは電話を切ってしまった。俺の声は自分で思うよりも緊急事態を告げていたらしい。さて俺はこれからどうするか。大輔の安否が心配だが、ここでじっとしているわけにもいかない。大輔のことはクマさんに任せて俺は調査を続けた方がいいだろう。どうする？移動します。どこに行く？外に出ます。俺は不安を抱えながら大輔のアパートを出た。俺が大輔のアパートの前まで出てきたその時、俺の携帯電話が鳴り響いた。クマさんだろうか。それにしては早すぎるような気もするが。どうする？携帯が鳴ってるけど今回はここまでにしますそれでは次回に続きます。ご視聴ありがとうございました。